はい、森香です。全然サラリーマンの時たまサウナ生活ということで相変わらずやっております。昨日なんですけど、26の日曜日ぐらいに伺った福岡の中川市っていうところにある清流さんっていう、まあなんていうんですかね、露天風呂兼サウナみたいなところに伺ってきました。ちょっと福岡市内からまあカーシェアで行ったんですけど、30分ぐらい、3、40分っていう感じで、やや遠いですね。まあこれサウナ目的で行くには正直あんまり良くなかったかなっていうところで、サウナ室はめちゃ普通で、ちょっと匂いがね、あんまりいい匂いじゃないんですよね。僕が普段中洲で行ってるグリーンランドだっけ、グリーンランドのなんか温度が低い方、2つサウナ室あるんですけど、そっちの低い方めちゃ炭とか置いてあっていい匂いがするんですけど、そういう感じじゃなくてなんか変な匂いみたいな感じで、温度的には90、中が清流なんですけど、割と湿度が高いせいか汗はかきやすいかなと思いました。10分も入んなくてもしっかりと汗はかけるのはいいと思ったんですけど、まあ匂いとかなんでしょうね、別に普通のサウナっていう感じでテレビがあって、で水風呂も室内と、屋外の2つあって、まあまあなんか割と温度高めなんですけど、なんかひんやりする感じで、もしかしたら天然水なのかもしれないです。でまあ一応一番の売りはこう露天がめちゃくちゃたくさんあるんですよね。実際それはこう山の中で、木に囲まれてすごい雰囲気がいいなとは思いました。で水風呂入って外気浴、まあ、かなりしっかりできるかなっていうところですね。まあ、サウナ室をもうちょっと改善すれば、まあ、全然いいサウナかなっていう気がしますね。まあ、やっぱりそのちょっと前言った佐賀の羅漢の湯とかはもうサウナ室がやっぱ完璧なんで、そう、この清流も結構景色とか露天自体はかなりクオリティ高いと思うんですけれども、もう少しサウナに力を入れてもらえると、まあ個人的にはありがたいなっていうところですかね。あとはなんだ、今ちょっとなんかコロナの影響であれなんですけど、出てないんですけど、無料巡回バスとか天神からとか博多駅から出て1時間ぐらいで行けるんで、ちょっとまあ自分で車で行くよりは時間かかるんですけれど、食事とかもできたりして、なかなか値段もそんな高くないんですよね。会員だったら900円なんだ、会員になるのは500円みたいなんで、まあ自分会員になってないんですけど、2回行けば、300円ぐらい安くなるんで元取れるっていう感じですかね。まあそんなところです。森香でした。